はようございます。ナチュロパスのさやです。私はオーストラリア国家資格である自然医療療法士ナチュロパスとして、世界中にお住まいの方々へオンラインの総合医療クリニックで日々リモート診察を行っています。というわけで、ちょっと暗めですよね調子が悪いわけじゃなくてですね、結構これも取れて沿ってそのまま出すつもりなんですが、本日10月18日、オーストラリア時間朝の6時に撮っております。日本時間では、朝の5時になるかと思います。なんで結構、寝起きコーヒー飲んで頑張ろうっていうところなんですけれども、いかがお過ごしでしょうか。さて、私オンラインサロンっていうのをやっているんですね。今のところ特別価格で1ヶ月なんと500円以下で入れるんですけれども、こちらではですね、毎日、1分間のビデオ、それから私が何を食べているかっていうのをお届けしているんですけれど、このビデオはですね、皆さんのサロンメンバーさんから聞いていただいた質問に答える、そういったビデオになってるんですね。なんでサロン内で質問投げてくれれば、私がどこかで必ず1分間お話しするという、そういった特典になっているんですけれども、今日ね、その中でも、質問が多い甲状腺機能低下症について、ちょっとこちらでもお話ししたいなと思っております。皆さんいかがですか？甲状腺って聞いたことありますか？なかなかね、お医者さんに指摘されるまでは甲状腺という言葉なんて普段使わないかもしれませんし、それが何をやっているかも知らないと思うんですよね。なんで多くの方はあんまり聞き慣れない、結局それ何みたいなところがあるとは思うんですが、甲状腺とは結局、体の喉のね、部分にある小さな臓器なんですけれども、ここから、ホルモンが出ています。で、この甲状腺ホルモンっていうのは、本当ね、体の時計というふうに私は呼んだりしてるんですけれど、いろいろなリズム、つまり代謝ですね、これを司っています。ですので、ホルモン値が、低い場合、つまり足りない場合は、時計がね、ちょっと動きが遅くなるようなイメージで、いろいろな症状が出てきたり、また逆に多すぎる場合は、それはそれで時計がぐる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 ね、普通より早く回っているような、そんなイメージで、それはそれで、症状が出たりするんですね。で、どんな症状かっていうのは本編でお話ししようと思うんですけれど、何が言いたいかというと、サロンでね、甲状腺機能低下と診断されました、どんなことをすればいいですかとかですね、もしくは、薬を飲んでいますという方が、お声をいただくんですね。で、知ってほしいことは、甲状腺機能低下症、これ治せる病気なんです。なんでもちろん予防も大事なんですけれど、なってしまったからといって一生薬を飲み続けないといけないとか、そういう病気じゃないんですね。なので、今日知ってほしいことは、どうやったら甲状腺機能戻るのか、低下症から、復活脱出できるのかというのを、ちょっとシェアしていきたいなと思っています。甲状腺、ね、機能の低下症、一応ですね、国で分かっているのは大体、何人だったかな、見てみましょう。男性で50人から100人に1人、女性で30人から60人に1人というふうには言われているんですけど、これで医師会の、医師連合会の、ウェブサイト見てるんですけれども、これってね、病院に行って初めて、検査して分かった数ですので、もっといると思うんですよね。隠れ甲状腺低下症の人たちが、なのでね、本編では、症状がどんなものなのかっていうのをちょっとやっていくので、ぜひね、皆さん自分の不調にね、当てはまるかどうかも見てほしいですし、じゃあどうやっていったらいいのかっていうのもぜひ参考にしていただければ嬉しいなと思います。それではやっていきましょう。さあ、
というわけで本日は甲状腺の健康についてお話をしていきたいと思います。なんとなく前編喋ってちょっと私もエンジンがかかってきたかなというところなんですけれども、はい、この甲状腺疾患をお持ちの方、全日本医師連合会の資料によるとですよ、男性では50人から100人に1人、女性では30人から60人に1人ということで、まあなんとなく多いのかなっていう数値ではあるんですけれども、これはねあくまでも病院で診断された方ですので、隠れ甲状腺の方たくさん私いると思っていて、普段診療していてもまあまあ特に女性の方で、今まで指摘されたことなかったという方たくさん見てるんですよね。なんで意外と甲状腺の機能低下で悩んでいる方、実はそうだったという方多いんじゃないかなというふうに思っています。で、前半でお話ししたように甲状腺ホルモンって結局ね体の代謝を司る場所ですので、ホルモンがまず足りないとじゃあどうなっていくのかという、まあ、ちょっと症状からお話ししたいなと思うんですけれども、全体的な動きが遅くなるわけですので、一番に現れやすいのは疲労感です。とにかくよくわからないけど、疲労感が激しい、でこれねひどくなるとうつなんかにもなってしまったり、逆にうつと間違えられたりもするわけなんですね。ですので、うつだと思って、精神科の先生のところ行くんだけれども、血液検査をしてみたら、実は、甲状腺ホルモン足りてなかった、そんな場合も存在します。というわけで、疲労感からもしかすると、メンタル的にもうつのような状態になってしまうかもしれない。それからまた甲状腺ホルモン足りないと、とにかく代謝が遅いわけですので、お腹の動きなんかも遅くなります。つまり便秘が始まってしまいます。それから、睡眠もですね、まあ不眠と一言にくくるのもどうかと思うんですけれど、寝にくいとか、寝ても、寝た気がしないとか、とにかくいろんなことに関する、睡眠に関する症状、こちらももしかすると甲状腺のサインかもしれません。それからですね、むくみだったりとか、体重が減らないとかですね、やっぱり代謝が非常に悪いですので、このような、症状になる方もいらっしゃいますし、それから、肌が非常にカサカサしている、なぜか知らないけどカサカサ肌であるとか、髪の毛が抜けやすいとかですね、そういった方もいらっしゃると思います。あと、これから季節のせいにしがちかもしれないんですけれど、寒さ、こう末端冷え症とかですね、いまいちこう血液が巡っていないような状況、やっぱり代謝が悪くなるわけですからね、そのような方ももしかするとそれは甲状腺のサインかもしれない、こういったことになるわけなんですね。なんでいかがでしょうか、今までで当てはまる方いらっしゃいますでしょうか。これがですね、甲状腺ホルモン足りていない場合の方になるんですけれども、逆にですね、足りすぎている場合、そんな方は、例えば代謝はねどんどん速くなりますので、謎に痩せていって全然、体重が増えないとかですね、とにかくイライラしている、なかなか心の落ち着きがないとかですね、それから動悸が激しかったりとか、めちゃくちゃお腹空いてすっごい食べるんだけれども、なんか全部トイレで出てしまったりとか、もしくはやっぱり、体重でつかないとかですね、こういった感じで全部が早く動いているような、そういった、症状として現れると思います。でこれ怖いのが、全部ね代謝が早くなってくるので、例えばですけど、骨密度が低くなってきたりとか、そういった可能性もあったり、それからまた、筋肉がなくなってきたりとかですね、もうする可能性もあるので、これ放っておいてはいけないんですよね。痩せたラッキーって放置しておいてはいけないんですよね。
じゃあね、ここからは、じゃあなんで甲状腺機能異常になるのかという、原因を少し紹介したいなと思うんですけれども、いろいろありますが、決定的なものはですね、なんとミネラル分の不足になります。例えば、ヨウ素というミネラルだったり、セレンというミネラル、それから亜鉛というミネラル、それから、鉄分ですのでね、貧血を放置している方なんかは結局、この甲状腺ホルモンの機能の、低下にもつながるわけなんですね。なんで、鉄不足絶対に放置してほしくないんですけれども、それからマグネシウムの不足、こういったものも実は全部、甲状腺機能の低下につながります。イコール逆に言うと、ミネラル不足ちゃんと検出してちゃんと復活させれば、甲状腺機能も復活する可能性が非常に高いというわけなんですね。それからですね、他にあるのが、環境からの有害物質、重金属なんて言われたりしますけれども、さっきから何回か代謝代謝というふうに言っているんですけれども、実は重金属が蓄積してしまうと、代謝の邪魔をしてしまう、そういった働きが重金属にあるんですね。ですので、栄養分が足りていてもっていうか、しっかりと食事をしていても結局代謝が追いつかない、この重金属たちに邪魔をされてなかなか吸収されないよという可能性も非常に高いわけなんですね。あとそれから原因、今日はあと2つお伝えしたいと思うんですが、1つ目、それは、ホルモンバランスの、乱れになります。特に、女性ホルモン、これね、女性ホルモンって言ってるからって言って女性だけに関係しているわけではなく、男性にも女性ホルモンというのは存在します。男性にしろ女性にしろ、エストロゲンと言われる、ホルモン値が高い場合、普通よりも、多くある場合もなんと甲状腺機能低下につながるというふうに言われています。特に分かりやすいのが、男性の場合なんですけれども、女性ホルモンが多くなるとどうしても体つきとかもね、女性らしくなってくるんです。こう丸みを帯びたような、なので一見メタボっぽく見られがちなんですけれど、下手するとそれ実は女性ホルモンが多く体で作られてしまっているがゆえのその体型っていうのもあり得るわけなんですね。それから最後です。もう一つは、お腹の環境の乱れですね。もうお腹の環境の乱れ、もう私の音声配信ではいろんなところで言っているんですけれども、やっぱりですね、お腹の中の悪玉菌だったり有害物質、これらの増殖によってどうしても、甲状腺の機能にも悪影響を及ぼすというのは世界の研究で分かっています。というわけで、まあ、ザザザと3つほど原因を挙げましたね。圧倒的なミネラルの不足、もしくは、有害ミネラル、まあ、重金属なんて言われるもの、これが溜まっているケース。それから、ホルモンバランスの乱れ。それからお腹の環境の乱れ。このホルモンバランスとかお腹の環境、もしかするとなんとなくわかるかもなんです。例えば女性の方だったら生理前の、症状だったり、生理痛がひどかったり、生理に関する何かしらちょっとおかしいよという方、ホルモンバランス疑うべきだと思いますし、それから、こうずっとね便秘であるとか逆の場合もあると思います。それからこう IBS と言われるような下痢と便秘を繰り返すような、何かしらお腹の健康に、ちょっと不安感を持っている方、もしすでに自覚があるようであれば、ぜひこちらを優先的に見ていくのがいいかと思いますが、このミネラル分に関してはなかなか自分たちでは分かりにくいんじゃないかなって思うんですよね。ただですね、もう私たち2023年いろんなテクノロジーが発展したね世界にいますので、なんと、髪の毛しかも 0.1g だけで、このミネラル分、いいミネラルもそれから重金属も両方検査できる、そんな素晴らしい、テクノロジーがあるんですね。
何をしないといけないかというと、ただ単にお家でですね、髪の毛をチョキチョキっとちょっと切っていただいて、それを、ポストにポンと投函していただくだけ。これだけでなんと、いいミネラルがどれくらいあるか、悪い重金属がどれくらい溜まっているか、全部一気に見ることができるんですね。素晴らしくないですか？なんで、私の甲状腺の患者様には、時と場合によりますけれども、やっぱりこのミネラル不足を疑っている患者様、それからこう環境汚染とかですね、なんか農場が近いとか美容師さんであるとか大工さんであるとか誰か家族がタバコを吸っているとかですね、このような方は必ずミネラル検査していただきます。やっぱりね、原因を探ることで、治る病気たくさんありますので、原因を探るところにまずは優先的に目を向けるのがやっぱり大事かなというふうに思います。なんでこれからの季節、特に寒がりさんたくさん出てくると思うんですが、その寒がり感、その寒いって思う感じ、体のむくみ、便秘、無気力、月経異常、疲労感、そして皮膚の乾燥などなど、実は実は甲状腺から来ている可能性もあるんじゃないかなというふうに思いましたので、誰かの参考になれば幸いです。それでは本日も素敵な一日をお過ごしください。ナチュロパスのさやでした。